皆さんこんにちは、浦正です。今週も前半で美容の変わったところや触ったところの説明を行った後に癒しの水気をお送りしたいと思います。今週触ったのはこちら、水上葉のトリミングです。水上葉がご覧のように約50センチほど大きくなっており、その間に挟まれたこの浅瀬、ここに全然光が当たらなくなったので、手前側の水上葉だけをカットし、一部をこちらの石の隙間に埋め込んでみました。あとは滝の部分のシダのトリミング、そしていつもの通りの低床の掃除、これらを行ってみました。今週は仕事の方で病欠者が出たりとかいろいろでなかなか忙しかったのですが、いろんな方のフォローがあってやっと半日休むことができました。その空いた時間を使ってこちらの方をやってみました。また以前フォロワーの方から指摘があったこの部分、左の陸地にあったツツジの枯れたやつを撤去し、庭に植えていた南天、今までの南天とは種類の違う南天をこちらに植えてみました。これでしばらくの間様子を見て、メダカの発育状況、水質、そのあたりを見ながらさらに手を加えていくかもしれません。それでは癒しの水気をご覧ください。どうぞ。